ねえマリサ、今シーズンもエイドリアン・ニューウェイが作ったマシンがほぼ無双状態にあるわよね。そうだな。シンガポールを除いて、完全に無双状態だな。でも、かつてはエイドリアン・ニューウェイとマクラーレンが組んでガラスのマシンと呼ばれたのがあったんだ。じゃあ、今回はマクラーレン MP420 について解説していくぜ。マシン開発の裏事情。まず、2005年のマクラーレンのマシン、MP420 には間違いなく速さがあったんだぜ。そうなの？ああ、この年のコンストラクターズタイトルを取ったのはルノーで、ドライバーズタイトルを取ったのは、若き日のフェルナンド・アロンソだったんだ。おじさんにも若い頃があったのね。でも、シーズン通しての勝利数とファステストラップの獲得数はマクラーレンがルノーを上回っていたんだ。じゃあ、予選での一発の速さはあるけど、決勝のレースで俺たちが発動してたの？いや、それを発動させられるのはイタリアのチームだけだぞ。あ、そうだったわ。だとすると、壊れやすいマシンだったってこと？そうだな。スタート前にエンジンブローをしたのが3回、レース中にエンジンブローが2回あったエンジン側の不具合、さらに、車体側にもトラブルが多発していたんだ。そうだったのね。エンジンだけじゃなかったのね。だから、走り切れたら優勝、それ以外はリタイア、みたいな極端なシーズンになってしまったんだ。なるほど。どうしてそんなマシンになってしまったのかしら？レギュレーションが変わって、前年マシンから設計を変えざるを得なくなったんだ。この年のレギュレーション変更は、どんな目的のものだったの？後方乱気流を抑制するためだ。基本的に、F1 はここ20年近くこの後方乱気流のせいで、オーバーテイクが少なくなって、レースがつまらなくなる問題に悩まされ続けてるな。確かに、オーバーテイクが少ないレースって見てて眠くなるもんね。それで、この年はどこにどんな規制が入ったのかしら？前年まで1回のレースウィークで、エンジンが1機だけ使用できる規則だったのが、この年から2回のレースウィークで一気に変わったんだ。そうなのね。それだと、エンジンの耐久性がより求められるわけね。そういうことだな。前年まで約700キロ走れるエンジンを開発すればよかったが、この年からその倍を走るエンジンが必要になったんだ。それが、さっき言ってたエンジンブローが何回も起こる原因だったのかもね。そうなのかもな。エンジン以外の部分だと、フロントウィングの最低地上高が引き上げられてたんだ。リアウィングの位置がより前に設置するよう定められ、さらにはディフューザーの容積にも制限が加わった。そうなると、具体的にどう変わるの？これらの変更を合計すると、前年より 20% もダウンフォースが減ったんだ。それだと、コーナリングスピードが遅くなるわね。その通りなんだ。特にフロントウィングの位置が変化したことで、気流が、ロアアームを支えるキールによって乱されたんだ。結果、この年のマシン開発は困難を極めたんだ。そうだったのね。それによって各チームのマシン開発に影響が出たわけね。でもな、マクラーレンのニューウェイさんは独特な開発手法で新レギュレーションに対応した、速いマシンを開発したんだ。何それ？どんな開発手法？じゃあ、次にこの人の独特な開発手法について解説していくぜ。空力の記載。ニューウェイは、マシン設計の主役がコンピューターに移行しても鉛筆と定規、製図板でマシンをデザインするんだ。どうしてなのよ？コンピューターでのマシン設計が広がっていったのは、その方がいいからじゃないの？確かにそうなんだが、コンピューターでのマシン設計には CAD という専用のソフトがいるんだ。これを使いこなせないと何もできない、というのが理由の一つ目だな。なるほど。この人にとって昔ながらのやり方の方がいいのね。そうかもな。あとは、パソコンのモニターのサイズに制限されずあらゆるものを同じスケールで目の前に並べられることと、フリーハンドですぐ線を引けたり、書き直したりできることが、本人の中でいいらしいな。そうなのね。今でもそのやり方を貫いてるの？ああ。今でもレース前、グリッドでノートを持ってうろうろしているぜ。他チームのマシンを見て何か思うことがあったら、そのノートに書き留めるシーンが中継に映ることがあるぞ。そうなのね。でも、写真で見た感じ結構なおじいちゃんじゃない？この人今何歳なの？64歳だな。その歳で現役バリバリってなかなかすごいことじゃないの？いやいや、現役バリバリってわけでもないんだ。現在所属しているレッドブルのホームページによると、2014年に現場から一歩退いて、今の F1 マシンを1から10まで全部設計しているわけではないんだ。そうだったのね。でも、今もグリッドを歩き回っているということは F1 に対する情熱が衰えないのね。そうだな。むしろ、この人は速いマシンを設計したいという意欲しかないぞ。どういうことかしら？スポンサーやチームオーナーに媚びを売ったり、ドライバーに気を使ったりということを考えないんだ。だから、レイトンハウス時代、空力に影響が出るからリアウィング裏側にスポンサーのステッカーを貼ることを嫌がったぜ。チームオーナーからしたら収入源になっちゃうじゃない。
ただ、F1 マシンは速かったり、レース中にバトルしてないと、ステッカーどころかマシンそのものが見られなくなるからな。確かにそうね。収入を増やすためにステッカーを貼った結果、遅くなって誰にも見られなくなったら本末転倒ね。さらにこの人、レーシングスーツについてる、緊急救助用のストラップも空力に悪影響を与えるから嫌がっていたんだ。そこまで？でも、それってドライバーを守るための装備だから、それを嫌がるってこだわりが強いというよりむしろわがままじゃない。そうだぜ。だが、この人が作るマシンは実際に速いからな。この人が最初に脚光を浴びたレイトンハウス時代の881というマシンは、空力効率を上げるために、コックピットを狭くして、ドライバーからシフト操作ができないと言われるほどだったんだ。それ、空力以前の問題じゃない。だが、その問題に対してニューウェイは、シフトノブを曲げることによって空力効率を下げずに問題を解決したんだ。よかったじゃない。問題は解決ね。いやいや、コックピットは相変わらず狭すぎて、ドライバーは運転し終わってマシンを降りたら、体中泡沙だらけになっていたくらいに、窮屈なマシンだったんだ。それじゃあ、うまく運転できないんじゃないの？当初はドライバーたちもそう思ったから、ニューウェイにコックピットの狭さをどうにかしてほしいって言ってたんだ。でも、ニューウェイがそれに対して自ら運転して、問題ないと言い張ったし、空力効率も良かったんだ。結局、その狭いコックピットのまま、ドライバーたちは実戦を走ることになったんだ。そうなのね。本当に空力以外には気を使わない人なのね。でも、彼が設計したそのマシンは当時の F1 界で無敵の最強エンジンだと言われていた。ホンダターボエンジン搭載車に乗るアラン・プロスト ONA エンジンでコーナーの出口で追い抜くほどのものだった。すごいじゃない。コーナー出口は絶対的なパワーより、マシンの空力効率とかドライバーの腕とかで、速さが決まるところだもんね。そうだな。さすがに、その後のストレート区間ではエンジンパワーの差で追い抜かれてしまったぜ。それでも当時の F1 関係者の目に留まるものだった。改めて言うがそんなニューウェイが設計したのがマクラーレンの MP420 だったんだぜ。なるほど。出来栄えが気になるわ。ガラスのマシン。2005年シーズンは、前年ウィリアムズにいたファンパブロモントーヤが移籍。前年からチームにいた、キミライコネンとコンビを組んだんだ。キミライコネンって、後にフェラーリでチャンピオンを獲得した人よね？そうだな。2007年に獲得したな。それに、モントーヤもウィリアムズで光る走りをしていて、当時の F1 で、最強コンビと呼ばれていたんだ。そうだったのね。でも、当時はシューマッハが F1 の世界で最強だったんじゃなかったかしら？そうだったな。前年の2004年まで連続でチャンピオンを獲得していて、まさにフェラーリの黄金時代だったな。一方のマクラーレンはどうだったの？日本の F1 ファンの中にはマクラーレンといえばマルボロ、というイメージの人もいるかもしれないが、この頃はウエストという別のタバコブランドがメインスポンサーだったからこんなカラーリングだったんだ。そうなんだ。今は Google Chrome のイメージだけど、この頃はまだタバコカラーだったのね。でも、この年の途中にヨーロッパでのタバコ広告が全面的に禁止されたんだ。シーズン途中でウイスキーブランドのジョニー・ウォーカーがメインスポンサーに変わったぜ。そんなことがあったのね。それで、マシンそのものはどんな特徴があったの？この年から、それまでのマシンにあったサスペンションを支えるキールがなくなって、それがこれ以降の F1 マシンで定番になっていったぜ。他にはエアインテーク後方に取り付けられた、角のようなホームウィングが特徴的だな。何それ？どんな効果があったの？このホームウィングは、他の F1 エアロパーツと違うんだ。上向きの力である揚力を生み、その風をリアウィングに当てるためだったんだ。ここの発想は、航空力学を学んだニューウェイらしいんだ。そうだったのね。また、サイドポンツーンの絞りも一層きつくなって、複雑な三次曲線の丸みを帯びているぜ。それで、実際に開幕してみたらどうだったの？アロンソの時代だったぜ。え、あのおじさん、レース中に観客向けのモニターを見てる人よね？そうだな。ルノーが開幕4連勝、うち3勝をアロンソが挙げて選手権をリード。シーズン終了まで残り3戦となった頃、アロンソはドライバーズチャンピオンを確定させたぜ。さっき、メルセデスエンジンがブローした話をしてたけど、そこも関係あるの？もちろんだ。何せ決勝前のエンジンブローが3回、決勝レース中には2回エンジンブローしてたからな。その中には、ライコネンがトップを独走している時に起こったのもあるから相当ポイントを失ってるな。だいぶもったいないことをしてるのね。そうだな。そんなマクラーレンに対し、ルノーはアロンソとジャンカルロ・フィジケラの2人で、シーズン合計8回のリタイアがあったんだ。だが、アロンソのリタイアは2回のみにとどまっていたんだ。なるほどね。仮にルノーがマクラーレンより遅くても、リタイアなく着実にポイントを積み重ねていって、チャンピオンを取ったイメージ？そのイメージで合ってるぞ。この年、アロンソは7勝で、ライコネンも7勝だったからここでは差がついていないんだ。
一方で、ポイントを取れなかったレースがアロンソは参戦、ライコネンは5戦とここに大きな開きがあるんだ。そうなのね。ここで差がついて、ドライバーズタイトルが決まったのね。そうなんだ。ポイントを取れなかったレースの中には、ミシュランタイヤに問題があって、ミシュランタイヤユーザーのマシンが、全部失踪しないということがあったんだ。そんなことがあったのね。これはチームでどうにかなる問題ではないわね。そうだな。だから、全部がエンジンと車体だけの問題ではないがな。その時はマクラーレンもルノーもリタイアだったの？ああ、だからここではチャンピオン争いに差はついてないな。他のところでのリタイアの数が響いたんだな。でも、ライコネンは全19戦で10回ファステストラップを記録しているぜ。日本グランプリではライコネンが17番手スタートからその上のマシンを全部オーバーテイクして優勝していたんだ。じゃあ、早いことは早いマシンだったのね。でも、相手の方が圧倒的に早い中で、着実にポイントを取り、チャンピオンになったアロンソとルノーもさすがね。それは間違いなくあるな。彼らからしたら相手のトラブル頼みの状況になっていた場面でも、きっちりやれることをやっていたっていうことだからな。これは、チャンピオン争いをした両者に拍手ね。でもさ、当時はマクラーレンにいたニューウェイも、今はレッドブルにいるのよね。そうだな。レッドブルには2006年から在籍しているな。それじゃあ、この年がマクラーレンでの最後の年なの？そうだな。ニューウェイはウィリアムズの黄金時代をマシン設計の面で支えていたんだぜ。だが、フランク・ウィリアムズ、パトリック・ヘッドとの関係がこじれて、マクラーレンに移籍してきたんだ。どうして急にウィリアムズ時代の話を？いや、この頃のマクラーレンでもチーム内の政治的な対立が深まっていて仕事がしにくくなっていたんだ。そうなのね。さっきも言ってたけど、この一区売り機のためならスポンサーにもドライバーにも遠慮しない人だから、チーム内での政治的対立とか、やりにくかったのかもね。そうだな。後に、自伝でマクラーレンからはもう少し早く離れるべきだったって言ってるくらいだからな。そうだったのね。ウィリアムズといいマクラーレンといい、こんなすごい人を失うなんてもったいない話ね。同感だな。余談だが、この時のマクラーレンチームの中には後にとんでもないことをしでかした人物がいたんだ。え？誰よそれ？マイク・コフランだ。その人って、何した人なの？フェラーリの内部の人と繋がって、フェラーリの内部機密をマクラーレンのマシン開発に悪用した人だぜ。何それ？そんなことがあったの？ああ、この事件はスパイゲート事件といって、かなり大きな問題になったんだ。そうだったのね。この事件で、マクラーレンはその年のコンストラクターズポイントを全部剥奪されたんだ。さらに、100億円近い罰金が課された事件なんだ。そんなことがあったのね。その事件の首謀者がこの時はまだ普通に働いていたんだ。この時はまだちゃんとしてたのかもしれないけど、そうだとしても薄気味悪い話ね。そうだな。ニューウェイさんって、1から10まで全部設計したわけではないかもしれないが、今の F1 でフェルスタッペンが一人で無双するようなマシンを作っているだろ？そうね。逆にペレスはここ最近迷子の子犬みたいな表情をしてることが多い気がするけどね。確かにな。でも、そんな凄腕のデザイナーが設計してもうまくいかない年があるんだから F1 って奥が深いんだ。そうよね。ニューウェイさんも、今のレッドブルのマシンに関してまだ納得いってないところがありそうだわ。そうなのかもな。でも、ニューウェイが心底完璧だと思うマシンが出来上がったら、それはそれで他のチームとバトルにならなそうだけどな。他にも印象に残る F1 マシンがあれば、コメント欄で私たちに教えてほしいんだぜ。よろしくお願いするわ。それでは、本日も最後までご視聴、ありがとうございました。